はい、酒好きな元新潟人のユッキーでーす。ということでね、今日からですね、厳酒、ね、禁酒ではありませんが、厳酒をすることになりました。で、飲んでもいい量は、このビールの、500cc、ビールだったら 500cc。まあ、アルコール換算でいくと、まあ、約 25g ぐらいですかね。うん。で、今日は、飲んでいくのは、こちら、ハートランドビールでーす。久々にね、またね、飲んでみたいと思いまして、買ってきました。値段がだいたい、ちょっとハートランド高いんですよ。これ 500cc なんですけど、値段が、280円ぐらいか。280円ぐらいですね。はい。原材料がバクガとホップ。アルコール度数 5% です。ということでね。まあ僕が、好きなビールの3本指には入るんではないかなと思うビールですね。こちらを飲んでいきたいと思います。で、ね、せっかくなんで、こちらね、つまみも食べましょう。チートスのチーズ味。ね、これをね、食べつつ。いやー、でも一番きついのはなんだかんだ言って俺なんだよな。厳酒して一番辛いのはマジ俺なんだよ。辛いわ、マジで。酒飲めねえって。酒、まあ、飲めるは飲めるんだけど、量がね、少ないです。それでは皆さん、ご唱和ください。乾杯。あー、うめえ。この苦味。うん。この苦味。あー。やっぱこのシャープな苦味ね。うん。やっぱ苦味ですね、特徴としてはね。うん。まあ、まあ先ほど3本の指に入ると言いましたけど、まあ残り2本は何かっていうと、なんだろうね。まあ、昔のエビスかな。もう今は、まずくなりましたけど。昔のエビス。で、あと現存するやつだと、ブラウマイスターですかね。うん。キリンのブラウマイスター。ああ、ブラウマイスタービールね。あれもちょっと味変わった感じするけど。まあだから昔のあれが一番うまいっすね。エビスとね、ブラウマイスターかな。今売ってる中だと、キリン一番搾りプレミアムとか。うん。あれが実にブラウマイスターに味が近いですね。うん。まあ実に味が近い。もう一つは何だろうな。エビスのザ・マイスターだっけ？エビスのマイスターってやつだ。それが一番うめえかな？どうだろう？でも、キリンのハートランドは、味変わってないですね。よかった。味変わってなくてよかった。
この苦味、うん、そして香りも良し、ね、非常に麦の香りが香ばしい。うんうんうん。今何あるかな。まあ、エビスがまずくなってしまったので、まあ、一番搾りプレミアム。これは多分変わってないでしょ。うん。まあ、実に美味しい。一番搾りプレミアムね。これが美味しいと思います。なんだっけ、あれに似てる。ブラウマイスターに似てますね。うめえ、マジで。生き返るわ。まあ何度も言うんですけど、ハートランドビールのね、600cc、違う、633cc、まあ、大瓶。今ね、ハートランドのやつはね、小瓶と中瓶しかないんですよ。で、大瓶も出してほしいっすよね。アロマホップ 100%。うん。で、バックが 100%。うん。ハートランドは本当に美味しい。柔らかな甘さ、素材の味を引き出した優しい味わい。穏やかな苦味、オールモルトビールとは思えない飲みやすさ、すがすがしい香り、アロマホップから生まれる柑橘系の澄んだ、香味、麦芽 100%、アロマホップ 100%、素材の良さを 100% 引き出す、変わらない製法、味に、違う、元にこだわりを、元をそのままに、その味がハートランドビール。ハートランドのボトルはすべてリターナルボトル。違う、リターナブルボトル。お店で回収した ボトルは元の工場に戻ってきます。そうなんだよ。環境に優しいんだよね。つまりこれを洗って、これ返すと5円返却できるんですよ。これで5円。5円返ってくるんです。これ。5円だけに5円があるよ。ね、これを、買った店に持っていくと、5円に変えてくれる。でもこのボトルだけでもかっこよくてさ、もうグリーンのこのボトル、ね。もうかっこいいんだよ。もうこれだけでもう魚飲めるぜ。マジで。魚飲めるぜじゃねえ。酒飲めるぜ。お店で回収したボトルは元の工場に戻ってきます。帰ってきたボトルは1回、2回、3回と丁寧に繰り返し洗浄。そして再び新しいハートランドビールに、生まれ変わってあなたの元へ、届けられます。いいですね。あとギネスか。ギネスビールも好きなんだよな。ギネスビールも好きなんだけど。でも、こう考えてみると、俺ほとんどキリンですね。うん。結構キリンに好きなビールが、集結してる。うん。いや、別にキリン推してるわけじゃない。推してるっていうか、ひいきにしてるわけじゃないんだけど。いや、当然、アサヒのスーパードライとかもうまいんですよ。間違いなく。うん。ただ、3本の指、今までね、1500種類ぐらいね、酒を飲んできて、ね。3
本の指にしろって言われたらお前、無茶があるよね。はっきり言ってね。あ、そう、朝日のね、熟成ってやつも好きですね。プレミアム生ビール。これもめっちゃ好きなんだよ。うん。朝日は一番うまいのはこのプレミアム熟成かな。熟成っていうあの生ビールね。キリン札幌。札幌だと黒ラベルとか普通にうまいですかね。うん。まあ、エビスビールはまずくなったんで、まあ、エビスのマイスターはまあ、うまいのか。うん。エビスのマイスターはそこそこうまいんですよね。確かに。でも、昔のエビスがやっぱ一番うまいっていうパターンなんで。あと、札幌のラガービールね。とかも好きですけど。お、札幌の焙煎生ビールっていうのが8月の14日に、限定発売らしいですよ。これを買うべきだ。お、9月26日、コンビニエンスストア限定発売で、札幌の蔵出し生ビール。うわー、これ飲みてー。これ絶対買おう。蔵出しだって。絶対うまいじゃん。札幌はね、多分ラガービールが一番うまいと思うっすね。うん。黒ラベルも一番、まあうまいんだけど。札幌のラガービール。あ、そう。俺、札幌のラガービール今日買ってきたんだ、そういえば。あの、350のやつを、あの、6缶買ってきましたかね。だから、札幌のラガービールと恵比寿のマイスター、どっちがうまいかっていうと、多分恵比寿のマイスターの方がうまいんではないかと思います。うん。おそらく。おそらくね。いや、おそらくですよ。うん。なかなか難しいんですよね。まあ、この、恵比寿マイスターが一番、あの、昔の恵比寿、まあ、何年前 ?3 年前ぐらい。何年前か、あの、味変わったじゃないですか。2年前ぐらいか。ね。で、忘れられてるサントリー。俺が嫌いな。サントリーでは。サントリーでは、どれが一番うまいかな。基本サントリーっていう、あの、ブランド自体嫌いなんですけど、うまいって言うと、やっぱあんまない。プレミアムモルツの、なんだこれ。こんなん俺飲んだっけ？マスターズドリーム。これ大使がうまくなかった気がする。やっぱあんまりあれだな。サントリーはやっぱ一番なんか、ビールで、だってプレミアムモルツぐらいしかないじゃないですか、ここら辺。なあ。で、まあ、プレミアムモルツ飲んでも、まあ、うまいはうまいんだけど、なんか別に、なんか粉まいきにさ、普通のビール量が高いじゃないですか。それが気に食わないんだよね。
それが気に食わねえんですよ。プレミアムモルツって、普通の、例えば朝日の、ね、なんだ、朝日のスーパードライとかに比べると高いんですよ。微妙に。それが腹が立つ。腹が立つよね。まあ、それ言っちまえば札幌の恵比寿もさ、高いのが、普通のビール量が高いのが腹が立つんだけど。あんなクソまずくしやがってよ。恵比寿をあんなクソまずくしやがって、マジで。ふざけんなよって感じだよね。ああ。恵比寿をあんなに味変えやがってよ。ふざけんなよ。それの方が憤り感じるわ。まあ微妙っすね。サントリーは微妙。うん。うわ、もうこんなにしかない。もう、なんだよ、この酒、このストレス溜まるわ、めっちゃ。めちゃくちゃストレス溜まる、これ。ムカつくな。もっと飲みたいよ。ああ、うめえ。うますぎるぜ。ん？秋味が、あ、そういえば秋味があったな。キリンの。キリンの秋味があるな。キリンの後は、あ、秋味。そろそろ発売するんじゃない？キリンの秋味。ね。そろっと、発売じゃないですか。8月の21日発売だって。秋味。秋味もまあ、うまかった気がする。ああ。うん。うん。うまかった気がするな。麦芽たっぷり 1.3 本分。アルコール度数 6%。うん。ああ！くそ、もうなくなってしまった。なんということだ。これ少ないよ。
なんだよ、500、1日さ、ビール 500cc までって、はぁ、ふざけんなよ、マジで。いった。ふざけんなよ。誰が決めたんだ、その 500cc までとかいうバカみたいな、クソみたいな、法律じゃないけど、なんだよ、あの美人の内科のさ、先生がさ、美人でさ、なんかさ、俺が若いのにさ、酒とかタバコとかさ、ねえ、飲みまくったりしてるって、言ったらお前なんか、残念だなーって言ってましたよ、ほんとに。くっ、もうないのか。この誘惑に俺が勝てるのか。俺がこの、まだ一日目しか、あの、三日坊主とかじゃなくて、もう一日、まだ一日しか経ってない。俺昨日から始めたんだけど、昨日の時点で、あの、いや、昨日はやめたんすよ。あの、ウイスキーをね、あの、60cc、ウイスキー 60cc をハイボールにして、飲んで、それまでにしようって、言い聞かせてたんですけど、もうダメだこれ、もう無理、もうさ、もう無理だって、俺にはもう酒しかないんだよ、俺は。友達が酒なんだよ。俺は友達が酒なんだよ、だって。もう、ムカつく。マジでムカつく。くそー。誰だ、あの、くそみたいなこと考えたやつ、マジで。ふざけんなよ。もう、ムカつく。じゃあ、誰が考えたんだ。500ml までとかいうクソみたいな、法律は。ふざけんじゃねえぞ。もうやめやめ。もう撤廃。もう撤廃だ、撤廃。もうあの宣言撤廃するわ、無理。あの、もう、酒の誘惑には、あれだ、できないわ。酒の誘惑には、あの、ボクシングの心はね、あの、ほとんど酒だから。ウェーイ、飲もうぜ。ウェーイ、今日は、もう飲み明かすぜ。もう諦めた。へへ。どうだ、あの美人の先生の言うことを聞こうと思ったけど、バカめ。俺が言うことを聞くと思ったか？ねえ、お前美人だからって言って、お前。美人だからって言って。おい。こら。あのクソはまあ。美人だからって言ってなんか、うんちゃらかんちゃらって言いやがって、畜生め。飲む！それでは皆さん2杯目、コピー！くわー！これだよ。たまらねえな。まあいいや。あのね、そのあの、医者が内科医なんですけど、あの薬がね、あの血中、まあいわゆる中性脂肪を抑える薬、今まで1錠だけだったんですよ。それをね、あの2錠になりました。うん。ね、量増えました。倍になりましたね。朝晩飲む薬がまた増えた。もう一日俺薬何錠飲んでるんかな。俺一日薬何錠飲んでんだろう。ちょっと調べるか。こちら。一日に、あ、ちょっとあれだな。あれだな。
1日に何錠飲んでるこれ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14。これあれだな、20錠ぐらい飲んでるな、1日。薬漬け生活だよ、お前。バカタレ。もう薬漬けだよ、俺はもう。これで驚き30歳だよ、今。もうちょっとで31歳になる。こんな年でさ、なあ。ああ、うめえ。こんな年でさ、一日にさ、20錠以上さ、薬飲んでるやつなんていないぜ。ああ、ムカつく。ああ、ムカつく。マジで。やっぱり俺は酒とタバコはちょっとやめられないらしい。言ったんですよ、先生に。タバコは何本吸われてますかって聞かれて、まあ大体1日20本ぐらいかなって言ったら、めちゃくちゃ多いですねって。で、酒はどれぐらい飲んでますかって言われて、大体1日に350を4缶ぐらいかなって。血中脂肪っていうか、まあ、中性脂肪はですね、やばいらしいって、タバコとかにも影響になるらしいですね。うん。タバコも、影響を受けるらしい。なんで、まあ、まあ、本来ならタバコもやめてくださいみたいな、うん、そんな感じっすね。まあ、酒もタバコもやめってやつはもうや、もう生きる意味ないよ、俺。お前何を楽しみに生きるというのだよ、僕に。一体何を楽しみにすればいいのだよ。無理だよ。絶対無理だよ。これは。なんだよ、お前。三日坊主じゃなくて一日坊主じゃねえか、お前。一日坊主、実にあれだね。ひどいね。うん。意志が弱い。実に意志がひどい。ね、意志がね、実に脆い人間です。僕は。
まあ、仕方ないね。うん。まあ。まあ仕方ないんじゃない？うん。でもさ、逆に考えてみ。あのさ、逆に考えて、あの、酒を飲んでても、ね、薬で、その血中脂肪、その中性脂肪を、ね、減らすことができればいいんだよ。ね、だって薬で下げられるんじゃん。ということは、イコール、薬を、ね、酒を飲む日は薬を飲むっていう、そういう習慣でいいんじゃない？別に。だって薬で下げられるんだったら別によくね？だって薬飲んでりゃいいんだから。なあ。薬飲めやいいやん。そうでしょ。薬飲めばいいじゃん。薬でね、下げられるのはいいんじゃん。別に。なんかさ、今日さ、関係ない話だけど、今日近くのスーパー行ったら、アサヒスーパードライの350のやつが24本で、4000円で売られてたんだけど、あれ安いっぽいな。ん？意外と安いんじゃない？これ。意外と安いっぽい。買ってこようかな。まあ結局のところね、薬飲めば血糖値下がるんだから、それでいいじゃん。だから結局のところそういうことやね。うん。血糖値下げればいいんでしょ。血糖値下げればいいんだろ。ということは、酒を飲んでも薬を飲めば解決するんじゃない？別に。なあ。毎日薬を飲んでれば酒を飲んでも OK みたいな。そういうことだよね。でね。まあ、関係ないけど、まあ、その2ヶ月後、今日、あの、
昨日、医者行ってきたんだけど、その2ヶ月後に、また採血取って、で、今度はなんか、多分、あなた肝臓もやられてるかもしんないから、まあ、肝臓のね、数値も調べましょうってことで、また採血するらしいです。うん。まあ、多分やべえ、肝硬変とかなってる。肝硬変とかやばい。ね。肝硬変とかになってる可能性が実に高い。実に高い。それでは完璧。ああ、うめえ。辛むしはいいや。タバコを吸おう。今日はあれだ。もうやめた記念だ。ね、やめた記念。制限するのやめた。やめた記念でちょっとタバコをね、タバコと酒をですね。酒を飲みながらのタバコっすよ、やっぱり。これよ。これ。これが。酒のつまみ、タバコだから、俺は。酒のつまみはタバコです。ああ。今日は飲むぞ。ああ、うめえ。これが生きててよかったと思える瞬間。うん。ああ、うまいな。まあ、何事もね、ほどほどがいいとはよく言いますが。まあ、ほどほど。だから、ほどほどって言うけど、結局何がほどほどなんですかって話だよね。うん。だから、ほどほどのその位置はどこにあんのって。俺からしたらほどほどはだいたい、ビールで1リッターぐらい。今ぐらいがほどほどなんですよね。で、ガチで、飲むと、まあ、潰れるまで飲むんで、潰れるまで飲んだとして、まあ、だいたい2リッターぐらいですかね。ビール2リッターぐらいじゃない？これの倍ぐらいだよね。ああ。まあ。中性脂肪を減らすには、そう。中性脂肪を減らすには、なんか魚とかがいいらしい。なので今日アマゾンで、EPA、魚に含まれてる DHA ってあるじゃないですか。あれの、
親戚みたいな感じの EPA っていうのも、あれ買いましたね。カプセル。まあ、いわゆるサプリメント。ここら辺に並んでるのサプリメントなんですけど。で、あと今日、アジ。アジを2匹買いまして、うん。まあ今日食べようかな。味噌汁にして食べようかな。アジね。まあ魚がいいっていうことなんで。まあお酒を飲む代わりにちょっと、だから健康を気にしてるんですよ。お酒は禁止にしないんだけど、だから健康気にするなら酒飲むなよって話なんだけど、酒はちょっとやめられねえから、ちょっとやめられねえからあれだな。ね。酒はちょっとやめられる気がしないので、もう諦めました。あ、まあいいか。酒はね、やめられないんで、その代わり、酒を飲んでるからこそ、こう、サプリメントを取って、こう、補うみたいな。本当は今日はあれなんだよな。今日木曜だから休館日なんだけど飲んじゃったよ。よくよく考えたら今日休館日だったわ。まあ、いっか。ああ、それもこれもあれだな。ハートランドがちょっとビールうますぎるな。暑い。今日は暑い。久々になんか台風が来て涼しくなったと思ったらまた暑くなってきたよ。今日はあれだな。でも無理じゃない？酒飲みにさ、酒飲みを捕まえてさ、お前。さあ、今までさ、普通にさ、何リッターとか飲んでる人間にさ、対してさ、1日500ミリリットル、ビールで換算すると500ミリリットルまでですとか言われて。ちょっと無理じゃないですか、それは。ねえ。それちょっと無理じゃない、先生。それちょっと、それちょっと無理じゃない。なあ、それはさすがに無理だよ先生。今までお前1日 1.5 リッターとかさ飲んでる人間がさ、捕まえてお前、それは無理だよ。まあいいや、今日はちょっとあれだな、今日はちょっと飲むか。コク、コク、うん、甘み、甘みそんなない。香り、香りは実にいいですね。よしと。今日は飲むか。うまい！ね。はい。
い、ということで、3、2、4、5です。ご視聴ありがとうございました。